パパのポケもあるでしょ。
終わりました。一応その5円ってあるじゃないですか。5円って、まあ、あの5円玉が5円って言われてるように、そのビジュアルにすると本当に円なんですよ。だからまあ絵的にもこの円で5円を描いてるんですけど、人それぞれそういういろんな円が舞い込んでくるというその捉え方で自分の人生が楽しくなるかどうか決まるっていうのを、まあどれと結びつけるかで円が変わってくるよっていうふうに言ってもらえるの、このメッセージの意味もつながってくるのは